不老不死の霊薬。有史以来、それは時の権力者たちを魅了し、争わせ、時には破滅を招いた。ザベリスク家に代々伝わる呪われた運命、謎の変死を遂げた両親、そして残された兄と幼い妹。ある日、残酷な魔女狩りの儀式で首を落とされた。しかし少女は首を切っても死なぬ体。彼女の体を取り戻すため、男は禁じられた錬金術の秘宝に望みをかける。日夜繰り返される狂気の実験、罪に罪を塗り重ね、男の両手が血に濡れた時、悪魔に見入られ絶え間なく囁かれる契約。運命と戦い、自らの手で掴むのは終わりなき悪夢か、それとも闇に残るバラの香り、冷たい瞳捉えるように、皆も揺らし目覚める魔性を、真の像へと我が名を刻め。僕たちは心の奥に潜む闇をひた隠し、平静を装い日常を歩いている。しかしひとたびその仮面が外れてしまえば、その秘密が漏れてしまえば、そこから先は終わりのない闇。罪で身を滅ぼすも、さらなる罪でそれを覆い隠すもよしと、悪魔は絶えず耳元で囁き続けた。踊らされ、気づいた時にはもう僕たちはその呪わしき舞踏をやめることはできない。僕はもうどうしたらいいというのだろう。この手で君の命を絶つより他に。だけど僕にはそれだけはできない。光に満ちた君の笑顔で、僕がただ哀れな愛の奴隷でいるうちは、僕が君を裏切るのは、嘘つきな夜の帳が僕らを包み、刃のような三日月が君の首筋に触れるあの一瞬だけだから。さもなくばいっそ君のその罪の刃で僕の孤独を貫いてくれたなら。ゲオリク、君は選んでしまった。悪魔メフィストとの契約を、地獄の火クラブとの盟約を、君の首筋に彩られたおぞましき七つの大罪の証を。もう僕には君を引き止めることはできない。ジュデッカの記憶に呼び覚まされ、闇に目覚める君を、大天使ミカエルの剣でさえ君を止めることができないだなんて。許せない。僕のそばを離れるくらいなら、僕のことを殺せばよかったのに。光に満ちた君の笑顔で、僕がただ哀れな愛の奴隷でいるうちは、教えてください、どうして僕を裏切ったのか。君のためなら世界の全てを裏切ることもできたのに。アニマムンディ、終わりなき闇の舞踏。